ほぼこれで完成、完成と言っていいかな。完成いたしました。ポンちゃん、おはようございます。おはようございます。お布団の上で寝ておりました。そしてなんか知らんけど、ここでぐるぐる音がしていますよ。開いた。ママさんの布団の中で寝ています。気に入りましたね。ずっと思います。はい、寒いから閉じた。猫まみれ楽しんでいます。たまにこっちでも寝ます。ポンちゃん、ポンちゃん、なんでポンちゃんのトイレを直しに行くの、ジャン君。ポンちゃん、人任せ、ポンちゃん。はい。うん。はい。はい、どうぞトイレ使ってください。はい、うん、はいはい、うん、変だね。はい。もしかした？まさか出にくいはないよね。すぐ終わったので、あんまりしてないかも。大丈夫？ちゃんと。どうした？
大丈夫か？行きたくなかったのかな。まあ、ポンちゃんがね、うん、トイレに入ってすぐにジャン君がポンちゃんのおしっこに砂をかけに行った。でそのついでだと思うんだけど、したくなかったのに入ったのかもね。ポンちゃんが自分で砂かけないからだよ。ポンちゃん。ポンちゃん。ジャック。ジャック砂かけてくれたな。なぜかね。さあ、今日は13日の土曜日なんですけれども、11月20日に、放映する、プレミア動画ですね。ポンちゃんの7歳のお誕生日の動画、こちらがほぼこれで完成と言っていいかな、完成いたしました。今ですね、このもう一番最後の最後ですね、最後の5分ぐらいのところで、ポンちゃんが何を言っているのか、これが判明します。ニャントークですね。ポンちゃんの気持ちが分かるということになりますので、最後までご覧くださいね。ジャン君、ポンちゃん、いい形に L 字でホットカーペットの上で寝ています。実はですね、ちょっと寒くなってきたので、このホットカーペットの、暖かさを少し暖かい方、この中の裏返しにすると、温度が変わるらしいんですよね。まあ面によって違うってことでしょうけど、暖かくしたらこんな感じです。はい、パンちゃん、そしてジャン君、おやすみ。